はいどうも、妖怪三国志クイントリオーズ今回もやっていきます。今回ね、京都イベント、おそらくラスト京都なのかな、どうなんでしょう。まあ、私は最後がね京都だと思ってたんで、ちょっと今回来たの意外だったんですけど、一応ねランキングをちょっと、これサーバー2なんですけど、サーバー2とね、でこの後サーバー1の方も、まあ、せっかくね各同盟を称えたいということでちょっと紹介したいなと思ってます。一応個人的には毎回このサーバー2の方ね、連合の長をやらされるんですけど、個人と同盟連合がこんな感じですね。ただ報酬がね、あ、惜しいな、60以内だったらあれだったけどな。まあでもいっか、はい、ちょうどね、3突になりそうなんで、これでいいのと、25以内なんでね、はい、素晴らしい、連合のみんなのおかげです。最後ね、まあやっぱちょっとみんなでやるってのが、やっぱり共闘は楽しいかな。はい、なんで、ウィスパーは2500か、福読みは1250もらえるので、個人的には3突いけんのかな。つくよみ、将棋つくよみ。ああ、ちょうどぴったり3突いけて、ウィスパーも、そうですね。あと700で3突できるので、まあまあ、ありがたいね。はい、そんな感じになりそうです。じゃあ一応ね、サーバー2の方からランキング紹介しましょう。フラッグはね、ここまでで、ミッションは、そう、私、動画にしなかったんだよな。もうめんどくさくて。一応ね、星級のミッションは全クリアはいたしやした。まあ一応ね、なんだっけ、こんなメンバーで、倒されずにクリアと3体とあとこれかな。はい、まあこいつがやっぱ中国妖怪がね、こういうイベントでは役に立ちますかね。あとは武田信玄とかの速攻性のあるね妖怪とかですかね。はい、あとはもう螺旋が大活躍してくれたかな。はい、そんな感じですね。そしたらランキング各同盟いきましょう。これサーバー2なんで、サーバー3はねごめんないんだけど、ちょっとねこういう記録を残したくて、サーバー2からお伝えします。サーバー1はこの後ねお見せしますね。もう本当サーバー2はね、最近サーバー3と統合してね、うん、サーバー2は楽しかったね。サーバー3を何回も統合してどんどんね新しい同盟が入ってきて、うん、4周年のから始めた人、 4.5 周年から始めた人、そして今回ね5周年から始めた人みたいな感じでどんどんね、はい、強者が揃ってくるので楽しかったですね。はい、そんな感じで、そうだからね、人のリフレッシュがあるとやっぱ国取りとかもかなり、まあ大変だったけど、まあそのなんていうの、常に人が入れ替わるっていうかね、新しい人がどんどん来るんで、そういう楽しさありましたね。だからサーバー1はちょっとその辺のマンネリが難しかったかもしれないね。サーバー2の人がなかなかサーバー1にはね行かなかったと思うんでね。はい、じゃあごめんなさい、ちょっと200位までの紹介でってしときます。じゃあちょっとサーバー1の方行きましょうね。ありがとう。はい、これサーバー1のメインアカウントで、こっちの方はつくよみさん、あれつくよみどこだ、ウィスパー、あ、これも3突いけそうっすね。1980、まあ京都お宝パスとかもあるからね。あとは強い同盟だともう3突いてて4突いける人とかも結構いるんじゃないかなって感じかな。はい、あれごめん、つくよみがいねえや。つくよみ開いた。あ、このつくよみもう3突してんだ。4突は厳しいな。4突いったら超いいよな。不気味だし。このつくよにマジ強いよな。もう揚力アップ追加されちゃったから。ちょっと次ね、討伐戦なんで、ね、雷相手が苦手だったら使えそうだなっていう感じですかね。で、これは今同盟のやつで、うん。これも同じだな。サーバー1だと、そっか、こう500なんだな。これは一緒か。サーバー2と1。まああんま変わんねえか。順位はね、だいぶ違うけどね。はい。まあ同じような、同じ、全く、報酬的には全く同じ。あれですね。250以内に入れてって感じですね。はい。そんな感じでございますね。まああとは一応ミッション、あ、でもただこっちはね、そう、フラッグが全部終わってるからね。やっぱサーバー1はすげえなっていうね。マジマッチとかでも、桁が、スコアの桁が一桁違うって感じですね。これは倒されないでクリアで、これが3体とかかな。
なんかいろんなやり方があったけどね、あまりにも消費するんで普段の集会では旧使わなかったですけどね。はい、そんな感じで、あとはねこれ忘れがちなんだよね。そう、忘れてるよね。そうで、最後の方にやってもさ、あれなのよ、これでエキスとか組んだぜで今回どうなんだろうね、教頭がこれで最後だったらもう手形とか残しててもしょうがないのかなっていうの。あ、これに再インストールしたから読み込みに時間かかってね。はい、そんな感じで教頭これ最後なのかね。はい、ごめんね、ちょっとこれ終わったらすぐ順位お見せしましょう。よいしょ、こんなのお見せする必要なかったね、ごめんね。お、金だ。ただ結構ね、そう、これを見つけたかったんだよ。そう、月読みとかウィスパーも結構来てくれたんで、今回すごいなんかおまけ感をすごい感じました。はい、ごめんなさい。そしたらランキングいきましょう。サーバーね、もうこの妖怪三国志を支えた歴戦の勇者たちって感じですかね。本当にもう皆さんにありがとうと感謝を述べたいですね。お世話になりましたというね感じで、まあこんな感じで本当はね9月28日を迎えるかなと思ってたんでちょっと京都イベントがね今あるのはちょっと意外なんですけど、はい、まあね、すごいね、本当に本当に思い出がたくさんありますね。まあ教頭がね、あの緑の体力、あの桃じゃなくなってからはね結構1000以内に入れるようにあの時はね、昔はね めちゃめちゃ体力貯めてる人たちがいて、教頭で大放出してたんでね、なかなかいい順位入れなかったんですけど、いやー本当にお世話になりましたって感じだな。なんか懐かしさといろいろな気持ちがありますね。教頭これで最後なんでしょうか。最後のイベント何にするんだろうね、ちょっと気になるんですけどね。私本当でも、まあ9月までまだ7、8、9あるからな、3ヶ月で2週間に1回だからな、だから6イベントあと8イベントぐらいあるからもう1回あるかね一応ね手形とかあの辺使い切る感じでやったんだけどね。はい、300位まで見ちゃった。こんな感じでございます。はい、ご苦労様でございました。お疲れ様でした。今回ね特攻もありでやったんで非常にポイントもたくさん稼げて楽しかったかな。はい、そんな感じですね。もうこれで終わりなんで、まあ、あとね次ちょっと討伐戦で、まああと8回ぐらいあったらもう1回来るのかな。どうなんだろうね。討伐戦は新キャラなので、5.5 周年なんでね、どこがいいんだ、ストーリーおさらいか、これだね。戦国編のラストが来るんじゃないかなということで、はい、まだ4編しか来てないんだけどね、方針儀なんかねこれだけあったから、はい、これのねラスト、まあ家康秀吉みたいな感じはするんだけどね。はい、次は討伐戦心待ちにしたいと思います。一応ね新規ガシャの開催って書いたんでね、新ガシャ来るんじゃないかなっていう、新ガシャラストかな。いやなんかフェスガシャな気がしてきたなあんまり関係ないガシャかもしんない、超ガシャチケットっていうよりは、そんな感じですかね。はい、じゃあ今回こんな感じにしましょう。次のねイベント討伐戦で楽しんで会いましょう。討伐戦はどうなんでしょう、久々かな。あ、ドンドロ以来か、なるほどね、トンドロ以来で武田信玄以来だから、まあね 5.5 周年と、あとねプニプニもシリーズ10周年イベントがねあるはずなので、10周年コインとか、このアカウントコインあるかな、10周年コインもね、はい、楽しみに待ちたいと思います。このアカウント10周年コインなんかなかったっけ。あ、あったあったあった、9周年記念選べるがあったんで、10周年記念ね転生来てほしいね。はい、ごめんなさい、せっかくなんで前回のねこれちょっとイベントが始まる前に暇な時間がある人はね、ちょっとこの前回のイベントのアニメーションでもね見てもらおうかなと思って、また壺なんだよね、
結局方針演技もそうだったけど、ツボ、とにかくツボなんだよね。こういうふうにやんが、お市さんがいて信長になっちゃったよっていうね話ですかね。今どうなる家康やってるので、武田信玄はね、もう武田勝頼の代になってしまいましたが、どうなる家康ね。どうなんでしょう、あと駒さんとかが出てないから、ジバニャンもいないから、駒さんが秀吉でジバニャンが家康なのかな。まあどっちかっていうと、どっちも秀吉と家康って感じはしないけどね。これがどういう風に解決するのか。あ、そっかそっか、しかもあれだ、この妖怪キャラとして武田信玄と上杉謙信出ているから、そっか、もう2体ぐらい出そうだよな。お市さんが何で来たんだって感じで、女の子妖怪を考えるとどうなんでしょう。瀬名はまあ来ないとしても、月島殿は来ないけどね。なんだろうね、お市の娘でお郷とか淀殿が来るかもしれないね、もしかしたらね。やっぱりフェスガシャなんだかな。フェスガシャだったらもう手も足も出ないけど、さあ武田信玄、ただ武田信玄も上杉謙信もかなり強キャラで、そういえば上杉謙信ってフェスガシャだったから、あの時はね、ワイポイント配布がね、2000ワイポイントぐらいね、1000ワイポイントプラス、まあね、いろんな生放送とかそういうのであったからっていう感じだよね。敵に死を送る、これはあれですね、駿河との道を断たれた後に上杉謙信がね、武田信玄に死を送ったことってやつが今じゃことわざになってますね。まさか今川義元は出てこないだろうけど、ね、誰になるんですかね。真田幸村とかその辺の人気戦国武将になるかもしれないし、という感じで、これのね、戦国編の完結編になるんだとね思いますので、一応ね、次の討伐戦イベント楽しみにしましょう。これが5から、まあ方針演技、あ、67かねえな、うん、まくんじゃないかなと思います。はい、じゃあすいません、また次のイベントでお会いしましょう。さよなら、いっぱいあるね。